豚バラブロック、税込み1000円。適当にカットしたら、美味しそうに焼き色をつける。あとは、鍋に入れて2時間ほど弱火でほったらかし。味付けは、生姜、水、醤油、日本酒、砂糖。煮立ったら弱火。あとは、ビールでも飲みながら半熟卵を作りました。出来上がった角煮を冷蔵庫へ。翌朝、朝食につけ麺を作りました。つけ汁は煮汁におろし玉ねぎ、ニンニク、ニラ。あとは盛り付けて完成。それでは朝食、いただきます。